おい、石松。何してんだ？にゃんこと遊んでる暇ねえぞ。秀吉様、馬の刻にございます。昼食をとりましょう。おう。戦国時代、鬼の島津の異名を取った猛将、島津義弘は、豊臣秀吉による文禄慶長の役を去り、7匹の猫を同行させた。目的は、猫の同行の開き代わりで時間を計るため。激戦の中、生還した義弘の愛猫、三毛と安は、現在の鹿児島県仙巌園にて、女神様として祀られている。